俺が入って、はい。ご主人が、あれ、パンダさん。あれです。いやいや、グレー喋ってほしいな、フリさん。あ、フリさん死んでる。フリさん噛まれてます。噛まれてます。大丈夫です。僕のね、ビビビっていうセンサーでフリさんの騎士見抜いて噛んだって感じで、うまかったですよね。しちゃった俺が悪いわ。そこは僕がうまかったって言わないといけないでしょ。いや、ダメだね。俺が悪かった。なんでやねん。